アイスの家はセミオーダーの注文住宅。注文住宅の自由度と企画住宅の安心感を組み合わせ、ライフスタイルや好みに合わせた家づくりができます。耐震等級3、長期有料住宅、ビオソーラー。快適な暮らしと安心に必要な3つの基本性能をしっかり担保。注文住宅と同じレベルの自然素材をふんだんに使用。無垢材の心地よさ、白を基調としたシンプルで優しい佇まい。アイスの家で自然とすっきり暮らそう。